はい、こんにちは、116ウィンズです。長らく MLB からの調査結果待ちとなっていたボストンレッドソックスのサイン盗みの問題なんですけれども、ようやくですね、今日 MLB から報告書が発表されました。 MLB の調査はですね、計65人、そのうち当時2018年のレッドソックスに在籍していた34人の選手も含めて調査を行いまして、またメール等もですね、10万通のメール、メッセージ、ビデオクリップ、それから写真の調査を行ったということで、かなり大掛かりな調査を MLB 行った上で今回報告書を発表したようです。で、結論から言いますと、レッドソックスのサイン盗みはヒューストンアストロズの2017年に行われていたサイン盗みと比べて悪質ではなかったんですけれども、ただですね、ちょっと意外だったのが、サイン盗みを主導していたのがある無名の球団職員だったんですね。今回の動画では MLB が発表した報告書をもとに、レッドソックスがどのようにサイン盗みを進めてきたのか、またどういった人物が関与していたのか、レッドソックスに対して下された処分についてお話ししていきたいなと思います。はい、まずはレッドソックスが行ってきたサイン盗みの手法についてお話していきたいなと思います。レッドソックスではもともとビデオリプレイ担当の JT ワトキンスという職員が過去の試合の映像から相手チームのサインを解読する職務になっていたんですね。で、その分析結果をもとに相手チームの傾向などを、まず試合前の選手たちに伝えるということをやっていたんですね。で、これ自体は MLB のルールには全く反していない行為なんですね。ただ報告書によればワトキンスはそれをさらに一歩進めまして、試合中の映像、まあ、つまり今そこで行われている試合の、まあ、ライブ映像をもとに相手チームのサインの解読などを進めて、その分析結果を選手たちに今最新の情報という形で提供してしまっていたんですね。で、その解読したサインの情報を二塁ランナーがいる場合に二塁ランナーに伝達して、で、そこからバッターに次のサインこれだよっていう風に伝えていたみたいなんですね。 MLB の報告書にも書いてあるんですけれども、二塁ランナーからバッターにサインを伝達するということ自体は問題はないんですけれども、ただ試合のライブ映像をもとにサインを解読して、その場で選手たちに新しいサインの解読情報として伝えるというのが明確なルール違反として、今回レッドソックス処罰の対象となっています。これは2017年9月に同じくレッドソックスがアップルウォッチを使ってサインを伝達したという時に、 MLB 側からもそういう風にビデオリプレイルームを使うのはダメだよという風に明確にルール決めがされているためなんですね。ただレッドソックスのサイン盗みというのは二塁ランナーがいる場合に限定されていますので、アストロズのケースと比べますと、アストロズはベンチ裏からゴミ箱を叩いてサインを伝達するという手法を取っていましたので、それと比べるとサイン盗みの頻度も少ないですし、また悪質度合いも低いというふうには MLB の調査報告書にも書いてありますね。で、ここで気になるのが、調査報告書でいきなり名前が出てきた JT ワトキンスってそもそも誰なんだってとこなんですよね。ワトキンスはもともとレッドソックスに2010年にドラフト指名を受けていて、で、現役時代はキャッチャーでプレーしていた選手なんですね。ただ野球選手としては大成しなくてですね、まあシングル A プラスも出られなかったみたいなので、まあ2016年に現役を引退して、で、2017年から今の職に就いているみたいなんですけれども、お父さんはムーキーベッツを発掘したスカウトということで、まあお父さんもレッドソックスの関係者みたいですね。で、JT ワトキンス自体は、まあ、非常に仕事ぶりは大変評価されていたみたいで、まあ、分析なんかも非常に夜遅くまで働いて、まあ、翌日のために準備を進めていたみたいな話もあったみたいなので、まあ、非常にですね、仕事ぶりは評価されていた人みたいですね。で、ワトキンス今回告発を受けているんですけれども、本人は試合中の映像を使用してサインの解読をしたことを強く否定しています。本人はサイン解読には過去の試合の映像しか使っていなくて、かつ、まあ、ライブ映像をもとにサインの解読をしたという事実は、まあ、一切ないというふうに、まあ、MLB に対しても言っているんですけれども、ただ複数の関係者の証言によると、まあ、少なくとも何度かの機会においてワトキンスがライブ映像をもとにサイン解読をしたというふうに MLB の調査報告書には記されていますね。ここはワトキンスの証言と MLB の調査報告書が少し食い違っているところですね。で、ワトキンス以外に関与していたのかという部分なんですけれども、調査報告書によれば、ワトキンスの単独行動によるものであって、決して組織ぐるみではないということみたいなんですね。当時の選手たちですとか、あとはアレックス・コーラ前監督も、ワトキンスから得ていたサインについての情報が、まさかライブ映像によるものとは全く認知していなかったということで、まあ、選手、または監督の積極的な関与というところも認められなかったということですね。で、アストロズのケースと比べますと、アストロズでは、
選手が主導して、で、それをベンチコーチであるアレックス・コーラがバックアップして、で、さらにフロントもですね、まあ、コードブレイカーと呼ばれるような、まあ、サイン破りのためのソフトを用意したりですとか、まあ、完全に組織ぐるみでサイン盗みを行っていたことに対して、今回のレッドソックスの例というのは、あくまで JT ワトキンス一人が生の映像を使ってサイン解読をしたに過ぎなかったということで、アストロズほど悪質ではないというふうに結論付けられています。そのため、ワトキンス以外の処分については、特に必要ないという判断に至ったみたいですね。で、今回の騒動でレッドソックスに対して下された処分というものがこちらになります。明確にルール違反を犯した JT ワトキンスを、事実上2021年までの職務停止。まあ厳密には2020年は完全に職務停止なんですけれども、2021年については現在の職務にはつけないというふうな処分になりますね。で、さらにレッドソックスに対しては、まあ、今回自球団の職員がこういった不祥事を起こしたことになりますので、まあ、2020年のドラフト2巡目指名を剥奪されることになりました。で、さらにレッドソックスのサイン盗みには関与していないんですけれども、2017年のアストロズのサイン盗みに関与したということで、アレックス・コーラ前監督が1年間の職務停止ということになりました。まあ、もっともコーラ監督はすでに1月に解任となっていますし、まあ、今年はそもそもシーズンが行われるかどうかすら不透明な状況ですので、まあ、この処分に関しては、まあ、特に実効性はないのかなというのが個人的な印象ですね。ここはあくまでアストロズの AJ ヒンチ監督とジェフ・ルーの GM に対する処分と、まあ、同じレベルの処分としたというだけに過ぎないのかなと思います。で、ここまでが報告書の内容になるんですけれども、正直ちょっとモヤモヤ感が残るような報告書でしたね。今回 JT ワトキンスだけ悪いという風な報告書になっているんですけれども、まあ、これだけのことを本当に球団職員一人だけが行っていて、で、その他の人物は誰も知らなかったなんてことを本当にあるのかなっていうのはちょっと思いますし、もちろん MLB の報告書が間違っていると言いたいわけではないんですけれども、なんかこうワトキンスがちょっとスケープゴートにされてしまった感はちょっと否めないかなというところですね。あと、コーラが無関係だったという風に書いてあったのも非常に意外でしたね。アストロズの調査報告書では、アレックス・コーラ非常に重要な人物として、まあ、記載がされていたんですけれども、まあ、その翌年18年のレッドソックスで同じような問題が起きたにもかかわらず、この件では無関係だったってことが本当にあり得るのかなっていうのはちょっと疑問でしたね。あとはアストロズのヒンチ監督と今回のコーラの処分が全く同じっていうのも非常に疑問ですね。アストロズの調査報告書にも書いてあるんですけれども、ヒンチ監督はサイン盗みが行われていたことは、まあ、ほとんど知らされていなかったですし、また関与もしていなかったとされているんですね。ただ現場を仕切る立場の人間として責任は取らなければならないということで1年間の職務停止処分を受けているんですけれども、まあ、今回のコーラに関しても同じことが言えると思うんですよね。今回のレッドソックスの報告書ではコーラは全くサイン盗みには関与していなかったというふうにはなっているんですけれども、ただコーラも同じように現場を指揮する立場の人間であることには変わりないですよね。とすればヒンチと同じようにレッドソックスの件でも処分を受けなければ、まあ、処分のバランスといいますか、そういったものが取れてないというふうに感じてしまうんですけれども、ただ今回のコーラに対する処分はあくまで17年のアストロズでのサイン盗みに対する処分ということですので、ちょっとバランスが取れてないんですよね。で、あとは調査報告書の発表のタイミングに対してもちょっと批判の声も上がってるんですね。というのも MLB としては意図的に話題をそらそうとしているんじゃないのかっていうふうに言われているんですね。まあ、これは CBS でも記事にはなっていたんですけれども、まあ、現状コロナウイルスの問題で MLB の開幕がいつになるかわからないような状態ですし、また今週はですね、NFL のドラフトがあるんですね。そうすると必然的に MLB の話題はちょっと関心が薄れてしまいますし、また何週間経った後にウイルスの問題が落ち着き始めて、いざ MLB 開幕だってなった時に、まあ絶対このサイン盗みの問題ってもうぶり返さないと思いますので、そういったところまで考えてのこのタイミングでの発表だったのかなっていうふうにもちょっと言われているところですね。過去3年間のワールドチャンピオンのチームが2チームもサイン盗みの問題で処分を受けているわけですから、もうこれは MLB にとってもステロイド時代以来の大スキャンダルなわけですよね。ですから早いところこの問題を収束させたいっていう意図は間違いなく MLB にもあると思いますから、そういったところも含めてこのタイミングで調査報告書を発表してきたのかなっていうのは個人的にもちょっと納得できる部分はありますね。いずれにしても MLB の信頼っていうのは、まあ、今回の騒動でかなり失墜した部分もあると思いますので、まあ、早いところですね、この信頼を取り戻せるようにリーグとしても動いてほしいなと思いますね。クリーンな MLB になることを願ってこの動画は以上としたいと思います。今後も MLB に関する話題を皆様にご提供できればと思いますので、よければチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。
それではご視聴ありがとうございました。